最近強くなった青赤です。掃除機の音がしても逃げません。近づいたらどうなるかなって感じですね。さあ、猫をダメにするソファーでくつろいでいるけれども、やっぱり掃除機を近くにしても、いや、ちょっとアワーダメか。アワーダメかな。このように掃除機の音にもちょっとビビりが減ってきた青バカでした。ちょっと青葉は今ビビってますね。でも掃除はしないといけないですからね。はい、以上です。